のんびり有形のラーメンのような多重波、これ行ってみようかなと思いますが、水元素ブロックの多重防御をテーマとした秋津有形の挑戦、ブロックの配置は長く伸びた麺のようだ。設計者がラーメンを食べた時に思いついたアイデアかもしれない。どうでもいいな。やってみよう。これ、反応はどうなるんだろう。あ、何これ。反応、水元素の反応についてはまだ説明が出てないよね。出るのかな？使えない、あれ、元素は炎か。水使ってもしょうがないから、じゃあ、雷と氷でいこうか。これでいって、まあちょっとなんか使い慣れた、この2つを使おうか。なんだっけ。1個発射できる。んで、挑戦開始。はい。あれ、水元素のその反応の説明出てないよね。あ、来た来た来た。キャラ選ぶ前に教えてほしいよね、これ。実球が板に関連反応を引き起こすと、破壊効果、配電が追加されます。有形ブロックに命中すると、一定範囲内の有形ブロックに雷元素を付着させます。感電反応を引き起こすと破壊効果配電が追加。有形ブロックに命中すると一定範囲内の有形ブロックに雷元素を付着。水元素のあれと雷が混ざったらね。その周辺にこう雷の元素をまあ撒き散らすというか、やるわけだ。だからそこを狙って、それプラス、まあ、今回炎使えないけど、雷に一旦変えて貫通させたり、あの炎元素で爆発させたりっていうことを考えながら、まあ、戦略立てたり、今後できるようになるってことだね。今回はできないけど。10球が有形ブロックに感電反応を引き起こすと、配電が発動。命中した有形ブロック付近にアーク放電を発生させ、一定範囲内の有形ブロックにランダムでダメージ、ダメージ与えるんだ。凍結反応を引き起こすと、しばらく弾が板にくっつき、そのまま板を移動させることができる。凍結時間終了後、10球は自動的に前打ち出される。またタイミングを選び、自分で弾を打ち出すこともできる。扱いやすくなるってことだね、これは。主に雷の方でいいのかな。10球が有形ブロックに凍結反応を引き起こすと、破壊効果、凝結が発動。該当の有形ブロックと連結している同じタイプの有形ブロックは全て凍結する。10球が凍結したブロックに当たると、連結している凍結した全てのブロックを破壊。強っ。じゃあ凍結がええやん。じゃあ凍結がいい。パリンってなるんだ。それは話早いでしょ。お前って本当にせっかちだな。あれか。ちょっと待って。手持ちのキャラに水元素のやつ入れてたら、弾を水元素にできるから。で、その状態で、弾が、
氷元素の状態でキャラクターを水元素にしたら棒が水元素になるから、あの棒と玉がひっつくって、そういう状態か。水元素入れる意味はあるのか。まあ、無理にそれ狙う必要はないけど、体勢立て直したりみたいな時にはありなんかな。なんか増えとる。とりあえず100連モードクリアしようか。何が増えてんだろうな。あ、これか。こっちが解放されたってことか。あ、そういうことだね。また別のあれなんだろう。まあ、一個一個やろう。分け与えられたエデン。で、これね、100連の方。玉のストック制限が10。水元素ブロックの、あ、ここの説明は一緒か。炎も入れられる。一応入れようかな。でも一番使うのは、まあ、氷かな。氷使う。で、雷で、一応水も入れるだけ入れようか。で、まあ、使い慣れたこれ入れようか。これ入れて、あと何？フィールド上の有形ブロックの数が10未満の時、弾を撃つことに成功すると板から前方へ8発の強化火炎弾を発射する。10未満の時入れてみようか。はい、トリマこれから始めて、あんな、危ない。本当にせっかちだな。あ、そうか、同時に存在するのか。じゃあ慣れたらこれあれだね、弾を細かくキャラチェンしていけばさ、複数のあの元素の弾が同じフィールド上に残るってことだな。
よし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 。待て。いけたかな。7300いけたね。なるほど。結構楽しいかもしんない。ここでクリアで、はい、でここで100連がいけたと。4500取ればいいので、まあ余裕だね、ここはね。まあまだ初日だからね、初日分だから余裕で当然か。武器精錬するためのこれをいただいとこうか。これも精霊にいるんだろうから、こっちから行っとけばろう。精霊用の。あれで精霊の素材もらえるのはかなり親切だな。全部これで賄えるのかな。まあこっちは集めんといけんだろうけどね。ここをもらえるのありがたいよね。OK、 70まで来た。70まで来た。いや、イベントはな、やっぱ参加してなんぼじゃな。あー、これ使っちゃってんな。まあまあええか。 OK、 じゃあまあ今回この辺にしとこうかなと思いますが、あー、あとこの、あれどこ行った、あれなんか出てたよね、あれか、あれがまだあるので、これかな、これもまたやってみんといけんのんじゃけど、これストーリーがまた始まるのかな、どうなんだろうね。まあいいや、今回はこの辺で終わっておきます。チャンネル登録高評価よろしく。ありがとう、終わります。